タレントの真鍋かおり35と恋人で、ロックバンドザ・イエロー・モンキーのボーカルとして活躍した歌手の吉井和也48が結婚したことが分かった。26日、真鍋が自身のブログで報告。は現在妊娠しており、秋に第一子が誕生する予定。真鍋はいつも応援してくださっている皆様、関係者の皆様へとして、私、真鍋かおりは、かねてよりお付き合いしておりました吉井和也さんと結婚し、現在、新しい命を授かっていることをご報告させていただきますと報告した。真鍋と吉井は、11年秋に出会い急接近。12年2月に交際が報じられ、真鍋は交際を認めていた。二人は同居しており、事実上の新婚生活をスタートさせている。すでに安定期に入っており、秋には子供が生まれてくるという喜びもさることながら、今は家族や友人をはじめ、これまであらゆる形で私に関わってくださったすべての方々への感謝の気持ちを感じつつ、日々を過ごしていますと母になる喜びを表している。また、真鍋は、これからも初心を忘れず、大切に命を育てていこうと思っていますので、温かく見守っていただけると嬉しいですと綴った。出会いから4年。13歳差でバツイチ、4人の子供がいる吉井との結婚は障壁が多かったが、愛の証を得たことで、念願の幸せのゴールに飛び込んだ。